兄さん、本当に行くの？ああ、一年中花が咲いているところだぞ。見てみたくないか、今からそれを確かめに行くんだ。これは探検なんだぞ。父さんにバレたらきっとすごく怒られるよ。裏山へは危ないから行くなっていつも言われてるのに。親父の言うことなんて信じられるもんか。俺はもう11歳なんだ。行きたいところへ行くさ。あ、ねえ、シェリアは？誘わなくていいの？あいつは今回の探検からは外す。え、なんで？あいつの体じゃ探検はしんどいだろ。それにヒューバートっていう足手まといがもういるからな。あ、そんな言い方ひどいよ兄さん。さあ、早く出発しようぜ。ワクワクするな。こんなところで寝てるんだよ。声がした。声？私、この場所と一つになって眠っていた。そしたらあなたの声がして目が覚めたの。なぜあなたは私を起こしたの？こんなところで寝てたら危ないと思って。とにかく寝るなら家に帰ってからの方が。兄さん、あの先は崖だよ。危ない。何やってるんだよ。危ない？そうだよ、崖から落ちたらどうなると思ってるんだ。どうなるの？どうって？結構あるよ。落ちたら怪我じゃ済まないかも。ほら、分かっただろ。もし落ちたら、とにかく崖には近づいちゃダメなんだ。分かったか？この子、どこの子かな。見たことない子だよね。お前、名前は？そうか、こういう時は自分から名乗るんだっけ。俺はアスベル・ラント。こっちは弟のヒューバート。よろしく。で、お前の名前は？名前？私の名前、おい、まさか忘れたっていうのか？じゃあ、君はどこから来たの？どこから？まさか、それも覚えてないっていうのか？兄さん、この子もしかして記憶喪失なんじゃないかな。そういう人って何も思い出せなくなるらしいよ。
記憶喪失？なあ、お前本当に何もわからないのか？ヒューバートの言う通りかもしれないな。どうしよう兄さん。町へ連れて帰ろう。え？そんなことしちゃって大丈夫なの？大丈夫じゃないかもだけど、このまま放っておけるもんか。それに町へ連れて行けば何かわかるかもしれないし。あ、そうか、それもそうだね。なあお前、俺たちと一緒に来いよ。一人でここにいても仕方ないだろ。それじゃ町へ戻るとするか。花が好きなのか？なら一本持って帰ればいいさ。花がそんなに珍しいのか？お、変わってるな。さあ、行くぞ。兄さん、これからどうするの？そうだな。あ、アスベル！げ、セリアだ。アスベル、なんで私のこと置いてっちゃうのよ。兄さんどうしよう、シェリア怒ってるよ。逃げよう。こら、逃げるな。今行くからそこにいて、動いちゃダメよ。おい、大丈夫か？急に走ったりするからだよ。あなたたち、あそこへ行ったんでしょう。あそこって。とぼけないで。裏山にある一年中花の咲いている場所よ。行くときは私も一緒に行って、あれほど約束したのに。だってお前を連れて行ったら絶対疲れて歩けなくなるだろ。そうなったらどうせ俺がおんぶすることになるんだ。それで怒るんだよね。おんぶされるなんて嫌って。それはアスベルのおんぶが下手だから。言わんこっちゃない。ほら、おぶってやるから。下手かもしれないけど我慢しろよな。一人で歩けるってば。あれ、そういえばあの子は？あの子？あ、まだあんなところに。ヒューバート、連れてきてくれ。うん。お前、なんでこっちに来ないんだ？動くなって聞こえた。ねえ、この子誰？花の咲いている場所にいたんで連れてきたのさ。何よそれ。私よりもちょっと年上かしら。もしかしてこういう子がアスベルの好み？シェリア、そんなに睨むなよ。女同士仲良くしてやってくれ。ところでアスベル、さっきから手に持ってるのは何？え？わあ、綺麗なお花。もしかしてこれ、私にくれるつもりで取ってきたとか？いや、それは。そういうことにしておこうよ。シェリアの機嫌も治るし。まあ、そんなところかな。ア
スベルったら。いいわ、この花に免じて今回のことは特別に許してあげる。これクロソフィーの花ね。こんな季節に咲いているなんて、やっぱりあの話は本当だったのね。ああ、いろんな花がどっさり咲いてたぞ。シェリアってば、兄さんに花をもらってよほど嬉しいんだね。嬉しい。あなたもくれるの？ありがとう。あなたいい人なのね。嬉しい。ねえ、あなたの名前はどこから来たの？それ俺たちもさっき聞いたんだけど。この子記憶喪失みたいなんだ。何よそれ、大変じゃない。町へ連れてくれば何かわかるかもって思ったんだ。ねえ君、町の様子を見て何か思い出すことはある？ダメか、いろいろな人に話を聞いた方がいいかな。私のおじいちゃんに聞くのが一番いいと思うわ。町の人のことだったら大抵知ってるはずだから。うん、そうだな。フレデリックに聞いてみよう。よし、じゃあ俺の家に行こう。誰だ？ちょっと入らせてもらうぜ。大丈夫か？もう何やらせるのよ。君たち誰なんだ？俺はアスベルラント、ここの領主の息子さ。お前が王都から来たリチャードってやつか。な、外へ遊びに行こうぜ。お前ラントは初めてだろ。いろいろ案内してやるよ。放っておいてくれないか。僕はここがいいんだ。こんな暗い部屋に一人でいたら気持ちまで暗くなっちゃうぞ。だからさ、な。しつこいな、君は。僕に取り入ろうとしても無駄だ。なんだと？どうせ僕の関心を買って利用しようと思っているんだ。いつもそうだ。僕に近づいてくるのはそんな奴らばかり。もしくはリチャード様。ビアス、剣術の稽古の時間です。そろそろお支度を。今日はいい、気分が優れないんだ。そのような気まぐれはいけません。一日でも休んでしまうと腕がなまります。君は領主の息子か。なぜこの部屋に？出て行きたまえ。気分が良くないのに無理をさせるなよ。こちらのことには口を挟まないでもらいたい。身分をわきまえよ。剣の稽古なら俺が相手する。君、面白い。どういう結末になっても後悔しないように。本当にその覚悟があるのなら表へ来なさい。いいですね。リチャードにここを見せたかったんだ。せっかく王都からわざわざラントまで来たんだしさ。それだけ？ああ、そうさ。どうだ、気に入ってくれたか？
君という人は。王子殿下、こちらにいらっしゃいましたか。ビアス、王子。思い出した。今の王様にはリチャードって名前の王子様が。王子殿下、護衛の者たちが血眼で殿下を探しております。彼らの手を煩わせるのは感心しませんな。心配をかけて悪かったビアス。いいえ、心配など。私にしてみればむしろ好都合というものでして。今日の稽古はおしまいのはずじゃ。これは稽古ではありませんよ。命をかけた決闘です。殿下の命をね。なんだって。ここは警護の者もいない。決闘にはふさわしい場所ですね。お命ちょうだい。やめろリチャード、離れてろ。敵が来た。そこだ。決して許さんだ。他に敵はいないみたい。どうだ、まいったか。リチャード、リチャード、そっちは崖だ。崖。リチャード、捕まれ。なんだろう、暖かい光に包まれているような。俺どうなったんだ。そうだ、俺たちは崖から落ちて。ソフィー、大丈夫か。怪我しなかったか。大丈夫。よかった。リチャードは、リチャードは大丈夫か。リチャード。大丈夫、怪我はしてない。そうか、よかった。本当によかった。アスベル、今嬉しい時の顔をしてる。どうして嬉しいの。そんなの、ソフィーとリチャードが無事だったからに決まってるさ。私とリチャードが無事だから。うん。ここは崖の下みたいだ。上から落ちて気絶している間に夜になったらしい。リチャード、体は平気か。痛いところとかないか。なんともないみたいだ。あんな高いところから落ちてよくみんな無事だったな。
アスベルと言ったっけ。君には命を助けられたね。これを受け取ってくれ。なんだこれ、指輪か。迷惑をかけた詫びと助けてもらった謝礼だ。バカにするな。こんなもの受け取れるか。俺がお前を助けたのは金や物が欲しいからじゃない。王子様だったからでもない。なんていうか、ああもう。ごめん、僕は君に失礼なことを。アスベル、そろそろ帰らないと。ああそうだよな。そうなんだけど、どうしたもんか。なんとかこの崖を上がれないかな。ソフィー、リチャード、いいか、これから3人で崖を登ろう。モンスターが出たら一緒に戦うんだぞ。3人で力を合わせるんだ。うん、よし、じゃあ行くぞ。ソフィー、手を出すんだ。引っ張り上げてやるから。ほら、次はリチャードの番だぞ。ほらほら、何やってるんだ、早く。うん、よし、崖の上まで戻ってきたぞ。3人で力を合わせたからここまで来られたんだ。やっぱり友情の力ってすごいよな。友情。そうさ、俺たちもう友達だろ。友達。アスベル、私も友達？ああ、もちろんさ。友達って何をすればいい？困った時に助け合ったり、嬉しい時に喜び合ったり。記憶喪失ってこういうことも忘れちゃうのか。よくわからない。そうだ、いいこと思いついたぞ。この木を使って友情の誓いをやろう。友情の誓い。町の言い伝えにあるんだ。木に名前を彫ってその前で手を合わせて誓いをすると叶うんだって。ほらソフィーも。書き方がわからない。そうか、じゃあ一緒に書こう。ほらこっちこっち。ソフィー、よし、これでいい。じゃあ二人とも手を出すんだ。たとえこの先何があっても僕たちは友達でいよう。友達でいよう。よし、これで俺たちはずっと友達だ。夜明けだ。僕はこの景色と今日の出来事、きっと一生忘れないだろう。アスベル様、いらっしゃいませんか。リチャード様、リチャード様。
こっちだこっち。